ってから左に曲がったよ。あれ2リットルが出てる。ああ、なるほどね。時間的にはそんな感じじゃない？ジェフさんね、ケーブマンが住んでんじゃないかと思って、ケーブマン。天野にやっと。天野にやっと。なんかそこでね、寝泊まりできそう。
これ綺麗だね。そうね。うん。